新潟市美術館で開催されているのは、県内の芸術家の作品を披露する芸展です。新型コロナウイルスの影響で2年ぶりの開催となった芸展、昨日始まった後期展では彫刻や洋画を中心に260点が展示されています。こちらは県立近代美術館賞を受賞した大島新一さんの森、海、空です。フクロウとクジラ、惑星で地球を表現し、ペットボトルを描くことで環境保全を訴える作品となっています。見るよ、こういうの見えないわけですよね。それを構図をまず頭に描いて作品に作り上げるという、この発想はすごいですね。芸展は今月18日まで開かれています。